舞台挨拶を終えてから生放送に臨んだ目黒さん。オープニングトークで、今日はレンいるんで、はい、ちょっと時間間に合ったんで来ちゃいました。ありがとうございます。新曲の振り付けは映画の世界観を意識してラーメンを食べる仕草やアクションを連想する動きが随所に取り入れられています。泣いたり笑ったり